はいどうも皆さんこんにちは。本日も星のカービィディスカバリーやっていきましょうか。で、このゲームなんですが、今体験版プレイしてます。で、製品版に関しては3月25日っていうことで、今から約3週間後に発売となりますね。ですので、まだ結構先なわけなんですが、体験版が現時点で無料でダウンロードできるんで、もし時間がある方はこちらプレイされてみたらどうでしょうか。ちなみにね、このディスカバリーの体験版、一通りプレイしたんですが、最後のボスまで行くのに、だいたい25分から、まあ、30分ぐらいかな。まあ、極めればもうちょっと早く行けると思うんですが、まあ、結構なボリュームがございました。で、寄り道であったりとかゆっくりプレイしてると、多分ね、40分ぐらいかかるんじゃないかな。だからまあ、体験版なんですが、結構ボリュームがありました。で、あとはね、基本的な動作が学ぶことできるので、製品版が出るまでに、できるだけ練習しておいた方がいいのかなと思いましたね。で、今、始まりの第一ステージにいるわけですが、小ネタとしまして、なんとね、ここの海の中に入ることができるわけよ。で、海に入ると、こういった形で、浮き輪でカービィが泳いでくれます。っていうことは、今作のカービィっていうのはあれなのか、まあ、水中で潜水して敵と戦うみたいな、まあ、2D の時みたいなそういったアクションはないのかな。まあ、普通に泳いでるからな。まあいいや、そういった話は置いておいて、今日はね、とある小ネタ、いや、小ネタじゃねえわ。相当重要な情報を話していければなと思ってます。まず、カービィの基本動作としましては、A ボタンでジャンプと、まあこちらに関しては共通の認識かと思いますね。で、それプラス R、これでしゃがみます。で、しゃがんだ状態で A ボタンを押しましょう。で、スライディングになるわけよ。まあ、スマブラとかでもおなじみの技なんですが、これ早いよね。めちゃくちゃ。で、カービィの移動速度って皆さん、どうですか？これ。早いか遅いかで言うと、なんとも言えないスピードじゃないか。どちらかというと遅く感じませんか？おそらく体験版プレイされていて、いやーもうちょっと早くなってくれたら嬉しいんだけどなーって感じてる方が多いと思うんですよ。そこで皆さん朗報でございます。なんとね、こちら、早くダッシュする方法、厳密には早く移動できる方法ございますね。じゃあどういった方法かっていうと、さっき冒頭で話したこのジャンプと、あとはこのしゃがみでスライディング、これを組み合わせるやり方となっております。では具体的にどうやってやっていくかっていうと、まず走ります。で、まあ、しゃがみます。で、スライディングします。で、ジャンプしますみたいな。で、これをひたすら繰り返していきます。じゃあ厳密にどうやってやったらいいのかっていうところを話していきましょうか。で、こうかな、こうこうこう、これがね一番早いんですよ、このゲームにおいて移動が。これね、慣れたらめちゃくちゃスムーズにできるんで、皆さんも試してみたらどうでしょうか。これめちゃくちゃ早いぞ。実際やってみたらわかるけど、普通に移動するより多分ね 1.4 倍ぐらいじゃないかな。めっちゃ早いこれ。多分極めたらもっと速くなるんだろうね。なんか奇妙ですけど、これ多分ね一番理論的に速いと思いますよ、このゲームで。で、スティックを倒しながらやるみたいな感じかな。ただこれ A ボタンをね素早く押さないとどうなるかっていうとですね、空中浮遊してしまうので、ここはね要注意ですね。気をつけてください。なので、しゃがんでスライディングしてすぐにジャンプみたいな感じかな。で、これをひたすら繰り返していきます。ですので、まあ、至ってシンプルじゃないかなと思いますね。で、これでひたすら進んでいきましょう。多分主流はね、この移動になるんじゃないかな、ディスカバリー製品版出たら。これね、めちゃくちゃ速いよー。だけどね、平地ではね、速いんですが、入り組んだところだとこれね、やりにくいので、これね、横で見たらわかるけど、明らかに、スライディングジャンプの方が速いんですよ。こんな感じかな？こんな感じ。速くない？速いでしょ、これ。こうで、こうで、みたいな感じ。いや、これ慣れたらめっちゃ速いよ。よいしょ。ジャンプ、スライディングジャンプ、スライディングジャンプ、みたいな。やっぱ普通に走るのと全然違いますよね、こう見てみると。まあ、1.4 倍って言ったんですが、下手したらこれ 1.5 倍ぐらい速いかもしれませんね。まあ、それぐらい違うわけなんで、ぜひね、このテクニックを製品版までに身につけていってください。ただ、このゲームって本当にアクションがいろいろあるからさ、
覚えることがいっぱいなんですよ。なので、体験版だけでも相当遊べるんじゃないかな。あとは頬張りアクションとかもありますからね。で、ターボダッシュ。これ面白いよね。今更ながら。なかなか独特よ。今までのカービィにはなかったからな。ただ今作っていうのは事前情報で、すでに分かってることではあるんですが、コピー能力がめちゃくちゃ少ないらしいわ。これっていうのはデフォルトで少ないんで、まあ、製品版出てから無料アップデートで随時追加されていくのか、それとも、このままずっと少ないままなのか分かりませんが、ただ、公式情報では今のところ、コピー能力が少ないっていうことが言われていますね。まあ、そこが気になる点ではありますが、ただそれ以上に新機能があるから個人的にはかなり楽しく遊べてますね。いやーけど、体験版の時点でかなり面白いからな。これでマジで噛みすぎる。噛みゲーすぎますよ。だったら水のグラフィックはすごいよね。まあ、他のゲームでもそうなんですが、最近のゲームは本当に水のグラフィックがすごいなと思いました。さあ、ってことで、いろいろやっていきたいわけだが、このゲーム、意外に小ネタがたくさんありますからね。それなんだよ。まあ、さっきの移動の小ネタであったりとか、いろいろあるんで、ね、これから、様々なことを試していければなと思ってます。ですので、もしよろしければ、これを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いいたします。おそらく、カービィをやる方であれば、チャンネル登録してみて損はないと思うので、ぜひ気軽によろしくお願いいたします。ってことで、よいしょ、あーけど、やっぱ早いな、これ。早いわ、この移動。なんか、おかしいけどさ、旗からしてみると。けど、やっぱり早いな。ただ、これからね、この移動が絶対流行ると思うから、早めに身につけた方がいいのかなと思いました。これね、割と大変だからな、身につけるの。難しいよ。簡単そうに見えて。割とシビアだからな、ボタン押すタイミングとか。まあ、極めたら相当速くなるんじゃないかなと思いました。まだ自分の場合はぎこちないんですが、多分速い人は相当速いんじゃないかな。で、今回このワンコがいるわけなんだけどさ、このワンコが今回は鍵を握ってるのか、まあ雑魚敵として出てくるんだけどさ、なんか本当にただの雑魚敵で反応に困るんだけど、これは何なんだろう、手下みたいな感じなのかな。うん。まあちょっとね、いまいちまだ分かってない部分があるんですが、これスライディングでも倒すことできるんですよね。よいしょ。で、スライディング、よいしょ。これね、結構強いですよね、スライディング。スライディング連打。スライディング強すぎな、これ。スライディング。まあ、吸い込みの方が強いんだけどね、結局。吸い込みがぶっ壊れすぎだからな。で、入って、振って、入って、で、これを繰り返していくと。で、これさ、放置してるとどうなるんだろう。これなんか面白い反応見れたりするんかな。あと、ここら辺は探索できませんよね。あ、ここは行くことできないんだ。なんか、いろいろ行けるところがあるから面白いよね。で、これを助けずに、放置して戻りましょうか。戻ると、ああ、一定のところで止まるような仕様になってんだ。なるほどね。これ完全に戻ることはできないんだな。で、これさ、あ、ちょっと待って。はいはいはい。あ、なんか吸い込むことができるものもあるんだ。ほら。飲み込むこともできますね。なんか、瓦礫とかも結構ね、飲み込むことができるんで、面白いよね。これとか、飲み込むことができないのか。なるほど。飲み込むことができるものとできないものがあるみたい。で、飲み込むと、本をたまにゲットできることもあるみたい。はい。まあ、そんな感じかな。ってことで、よこらせと。よう、こんにちは。はい。ということで、今日の動画一旦終わりましょうか。まだチャンネル登録を済んでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひ、これを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ、じゃのー。